ゆっくりまっすぐ飛んでます。プリミティアプレイヤーエールです。今回は無人爆撃機を作ってみようと思います。以前にも作りましたが、もっと綺麗に飛んで、いい感じに爆撃できるようにしたいので、うまくできたら、チャンネル登録してもらえると嬉しいです。それでは作っていきましょう。まずは無人機らしくギリギリ止めるくらいの推進力の小型のプロペラを作ります。こんな感じでモーターの軸にぐるっと一周斜めに板を貼り付けまくることでコンパクトなプロペラにしてみました。こちらをバッテリーで回すと、なるほど、推進力が弱すぎてよくわかりません。とりあえず 480rpm の最大回転数で回っていました。こちらを前回のレーザーキャノン製作中に開発した火薬の爆発後に通電する仕組みに組み込んで点火してみると、バッテリー1本が通電してプロペラが回転しています。ここから空を飛んでくれるように飛行機の翼を追加してもう一度点火してみましょう。すると、回転してまともに飛びませんね。火薬が大きすぎて壊れているせいかもしれないので、もう少し火薬を小さくして、もう一度試すと、同じようにぐるっと回転しました。バランスが悪かっただけみたいです。推進力も足りないみたいなので、プロペラを二重にしてみましょう。そうすると、ダメですね。まともに飛びません。それからもバランスや翼の形状を変えながら何度か試しましたが、やはり普通のプロペラだと反作用がありますし、推進力も足りていないので、まともに飛ばないみたいです。そこで、モーターの本体と軸両方に角度を反転したプロペラをつけて作る二重反転プロペラに変更しましょう。そうすれば多少重量は増えますがバランスが良くなるはずです。とりあえず二重反転プロペラができたので回してみましょう。回転数は 240rpm くらいと 480rpm を2分割する二重反転プロペラの最高回転数です。しかしこちらを手で持ってジャンプしてもあまり浮力は感じませんでした。それでもとりあえず取り付けて試してみると、重くなりすぎたのか飛ばなくなりました。プロペラを多重化しても結果は同じです。多分プロペラの径が小さすぎてまともな推進力がないせいだと思うので、プロペラの羽それぞれにもう一枚板を追加することで直径を2倍にしましょう。見た目はだいぶ大きくなりましたが、その分推進力がアップしていて手を離すと浮かんでくれました。これなら期待できそうです。早速取り付けて試してみると、さっきよりはマシですがまだ飛びません。だったらプロペラに合わせて翼も大きくなるように作り直しましょう。見た目のバランスは良くなりましたね。こちらを試してみると、今までよりもかなりいい感じに飛びました。ここから尾翼の角度を調整することでかなりまっすぐ飛ぶようになってくれました。でも、ただ飛ばすだけではなく爆弾を落とす爆撃をしないといけないので、こんな感じでトランジスタとコンデンサー、タングスセンと火薬などを組み合わせた一瞬でも通電すると火のついた爆弾を落とす爆撃ユニットを作りました。こちらを追加してもう一度飛ばしていきましょう。少し重量が重くなったのでちゃんと飛ぶように調整していきます。発射後にバッテリーと爆弾がぐらつかないように後ろのベアリングを二重にしてみましたが、そのせいで重くなって全然飛ばなくなったので、火薬の重量を変えたり爆撃ユニットの位置を変えたりいろいろと試してい
きます。結局、後ろに2つあったベアリングを1つに戻して、爆弾を軽くしてなるだけ前に、垂直尾翼も前に移動して、バランスを見直すことで、よし、かなり安定して飛んで、爆弾を切り離した後、裏返って戻ってきました。ここから、火薬の位置をさらに調整して、平べったい火薬を安定翼とすることで、しっかりまっすぐ飛んで、途中で爆弾を落としてそのまま飛んでくれる理想的な動きをしてくれました。あとは簡単に発射できるように、トリガーを引くだけで点火できる仕組みと、安定した角度のまま移動できるタイヤ付きのスタンドをつけましょう。これなら適切な角度でしっかり発射できるはずです。問題なく飛んでくれています。軽くて簡単に移動できますし、爆弾もちゃんと落としてくれるので、これで無人爆撃機は完成ですね。カメラに向かって撃ってみると、ゆっくりまっすぐ飛んでいます。かなり素直な軌道なのがいいですね。せっかくなので、先端にセラミックスの刃をつけて、体当たりでも攻撃できるようにしたら、いつものように巨大な木から狙ってみます。少し距離があると、風に煽られてまっすぐ飛びません。高度が高いほど、風も強いので、なるだけ低い高度から発射すると当てやすそうです。しかし、爆弾は小さく、攻撃力も攻撃範囲も控えめなので、ダメージを与えられません。近距離から直接ぶつけても、大木にはノーダメージでした。そして、ドローン工場の壁を狙うと、綺麗に飛んだ時は、壁の内側に爆弾を落とします。ノーダメージですけどね。それでも、直接ぶつければ、壊せないにしても、それなりのダメージを与えました。風力発電機を狙うと、的が小さいせいで、プロペラの中心にあるセラミックスの刃を当てることができません。同じところから発射しても、風で結構ずれるんですよね。それでも諦めず、何度も発射することで、なんとか当てることはできました。でも破壊はできません。それでは今度は、こちらのザコケルの大群を狙って、無人爆撃機で攻撃してみましょう。果たしてどれくらい倒すことができるんでしょうか。早速発射すると、なるほど。低めに発射すると、体当たりで何匹が倒した後、自分もろとも爆弾で攻撃できました。少し高度を上げれば、風のせいで狙いが定まりません。運よくまっすぐ飛んだ時は、いい感じに爆弾を落として、かなり大量に倒すことができました。小さい爆弾しか落とせませんが、こういう軽い敵であれば、なかなか効果があるみたいです。ちなみに私の視点だと、こんな感じです。こうやってトリガーを引いた瞬間、火薬の爆発とともに、無人爆撃機が発射されます。そして、飛距離が物足りないときは、こうやって助走をつけながら発射することで、発射速度を割り増しして、遠くまで飛ばすことができました。こういう小技も使えるのが面白いところです。それでは最後は、ヒエロースライムに効くように、セラミックスの刃を重ねたガラスの針に交換したら、こちらの巨大スライムを狙って攻撃してみましょう。果たして倒すことはできるんでしょうか。いっけー。勢いをつけましたが、まだダメージが足りないみたいです。さらに助走をつけて、それー。やったー。巨大スライムを倒しました。先端のガラスの針が勢いよく当たって、一撃で倒してくれました。それでは、この勝利を祝して、スライムを燃やしてしまいましょう。燃えるものを集めてきて、火をつけます。いい感じに燃えていますね。よし、スライムも美味しそうに焼けたので、食べてしまいましょう。もちろん、今回頑張ってくれた無人爆撃機さんにもお裾分けしてあげます。はい、どうぞ。
白かったと思ったら、チャンネル登録、高評価をしていただけると嬉しいです。リクエストなど、コメントもお待ちしていますね。それでは皆さん、